はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。プリンセスコレクトリダイブライブ配信始めていきましょう。ライブ配信じゃない、動画始めていきましょう。ダイナ、ミヤコ、数名ですか。こんな立派な誕生日ケーキ。それなら確認してみる。あ、押しちゃった。あやね、くるみ、教えてあげて。あれ？スズメがお掃除とか洗濯とかしてくれてるおかげで、救護院はいつも綺麗だよ。これ自動で行かないの？お、なんだこれ。今回もできました。やっぱりこうして大勢で絵を描くのは楽しいですね。さて、この後は食材の買い出しに。スズメったら楽しそうね。ただスカートの後ろがペンキでベトベトになってるのは気づいてないみたいだけど、そんなところにペンキがつくんだろう。顔とか手ならわかるんだけどな。早く教えてあげないと。このままじゃスズメお姉ちゃんお尻が真っ赤なままお買い物に出かけちゃう。赤の部分ってどこだ。それかスズメからもらった。あ、消えた。ノーマルガチャ確認することはできない。770か今これか。あ、キエンは来たので、なんかに変換 しろっていう話か。みんなもいただける、はい、マナもいただける。あ、見られちゃいましたか。レベルアップですにはいろいろ足りない。ルビア、この黄色のものか。一回ランダムお出かけだけ行ってみよう。すごい豪華だな。家具の配置変更なら私にお任せあれ。照れるって家の形は変えない。お姉ちゃんから逃げるとかお仕置き。諸君、特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。頑張りましょう。切れぬものはないです。将軍は屋形船に乗ったつもりで安心していてください。
本当はできないんだよな。だからメインクエスト行くしかない。なんか絆ストーリーはもうやった。バトルキャラ表示。ああそういうことか、このキャラのっていうことか。サモンやるしかないです、メインクエスト。一応レア度から言ってこれ以上のものはないだろうな。今のうち他も育てたいが、サポート役か。タンクだろうな。そんなにミリッターないな。ただあまりパーティー固定しない方がいいとは思う。勝ったか。やったやった、君頑張ったよ。スキルの強化ができるようになりました。試しにペコリーヌ様のスキルを強化してみましょう。スキルの強化にはマナが必要になります。今回は特別に私が負担しますので、ペコリーヌ様のプリンセスストライクを強化してみましょう。マナ結構、このゲームマナが大変そう。スキルのレベルはキャラのレベル以上に高くすることはできません。こまめにスキル強化しておくことをおすすめします。あげられるのか。なんかペコリーヌって1だか星1だからあんまり意味がない。この辺のスキル強化をやらないと意味がない。この子だっけ？え、なにこれ？
ういうことだな。あ、マナって上の黄色いものか。一人変えます。出発なの。いけない子。お役に立つわよ。迷わず進めです。攻撃するの。おっさんが一人しかいないからな。貯めときましょう。これ順番もあるんだろうな。一気削れた。 OK、 残り1体やりました。勝ちました。クリアレベルですね。これ以上にできないんで。なんだこのクロスフィアって。ストーリー行った方がいいのか。これでヒールですね。よし、これで大体元通りに回復しましたやろか。ヒール効果大事。マホさんやのって、マホ姫って呼んでおくれやす。いけずやわ、ほんまに。それに、お礼なんてええよ。怪我してる放置してる方が気悪いわ。おお、すーって痛みが消えました。っていうか服まで元通りに。え、北斗拳に使いたい効果。うち生き物より服の修繕の方が得意なんどす。ついでやさかい、ちゃっちゃと直したんよ。余計なお世話やったら堪忍しとおくれやす。いえいえ、助かります。服がボロボロだとお嬢様が心配すると思いますし、何から何までありがとうございます。いや、お礼を言わはることはあらへんよ。どうも誠はんがご迷惑かけてしもたみたいやし。エロ怖かったんちゃう。かわいそうにな。こんなんでお詫びになればええんやけど。かわいそう、かわいそう。あ、頭を撫でないでいただけると。どうも皆さん、カオンには悪気はなかったようですし、被害も最小限でした。
あまり気にやまないでくださいまし。せやけど、お仕事の邪魔してもうたから。その辺も可能な限り埋め合わせさせとおくれやす。今な、大急ぎで馬車の手配をしとるんどす。どうも馬車は爆発して吹っ飛んでしまったみたいなんよ。一応御社の人も無事やったようやけど、怪我してあったからちゃんとした治療所に運んどいたわ。そうですか。あれだけの乱戦で死人が出なかったのは不幸中の幸いでしたよね。あのムイミちゃんだかノエムちゃんだかって子は結局ラビリンスって人たちに誘拐されてしまいましたけど。ああ、実験動物か。そっちももちろん追手を放っとるんよ。お、いうの？うちらカオンが血眼で追跡してるさかい。せやけど、どうもラビリンスとかいう連中、人間ラビリンス上手みたいやわ。犬のビーストの嗅覚すらごまかしてまんまと逃げおせとる。なんやわけわからん感じやけども、うちらのせいで面倒なことに巻き込んでしもたんどす。できる限り力添えするわ。何でも気軽に言うとおくれやす。お心遣い痛み入ります。個人的にはスズメ様のお仕事を中断させてしまったのは心苦しいですけど、馬車の護衛も任務に含まれていたのに役目を果たせませんでしたね。不甲斐ないです。あ、大丈夫ですよ。あまりお気になさらず。不幸な事故って感じでしたし、誰のせいでもありませんよね。どうもカオンの方々が馬車も手配してくれるみたいですから、また気を取り直してお屋敷に向けて出発しましょう。言うてももう遅い時間やさかい、今から出発すると夜中に移動することになりますえ。日が沈んだら魔物も凶暴化してエロ危ないどすから、今晩はうちらのギルドハウスに泊まっておくれやす。もちろん宿泊費とかはいりまへん。むしろうちらは賠償金とか支払わんとあかん立場どすさけ、運ぼうとしてた荷物の代金だけでもカオンから支払わせておくれやす。あ、荷物を詰めるための空き箱を運んでいただけですから、あまりお気になさらず。それよりも私たちが全然到着しないからお嬢様が心配してそうですね。連絡だけさせてもらえますか。通信魔法あんまり得意じゃないんですけど。え、座標計算とか。いや、魔法もないのかな。エロ小難しいもんな。うちも魔法の使い方が大味やから。大味大味じゃなくて、うちらと同じカオンの霞藩ならそういう細かい魔法が得意なんやけど。そうなんや。今ちょいと出払ってますんよ。何やったかな、シャドウがどうとかいう事件の調査をしてるみたいどうせ。シャドウ誠藩も今回の騒動の主犯、奥藤藩って人を問い詰めたりして忙しそうやさかい、もろもろ済むまでうちが王子藩たちのお相手すんで。王子ってうち プレイヤー。王子藩その人、うちのこれは心大激怒。カオンのギルドマスター真帆様でしたか。あなたもお前許せない主様とお知り合いなのでございますか。はいはい、その人は運命的に巡り合うたうちの王子ハンドセ。
ふむ。本当に短い間にやたらと女の子とお知り合いになられたのですね。ちょっと声が怖い。はあ、さようでございます。やばいな、この主人公。下心があって次から次へと女性に声をかけているわけではないのですね。これアニメ版の主人公って、あ、そうか。そもそも私に文句を言う筋合いはございませんし。不憫だな。いいのか、心。バイバイ。ただいま。パトロールのついでに頼まれた馬車の手配とかをしてきたさ。ああ、カオリハン、おかえりやす。いいな、お疲れさんやね。座って休んでおくれやす。疲れてないから大丈夫さ。私は今日も元気いっぱいよ。何してるば？なんで知ってるんだ？大歓迎よ。一緒に歌って踊るさ。え、なんで知ってるんだ？君はいつもおとなしいけど、たまにはどこでも会ってないよな。おや、この香りという方も主様のお知り合いなのですね。登場者だったりして、主人公は不自然な気もいたします。ゲームクリエイターだったりして、主人公どうやら主様は数奇な因果の中心にいらっしゃるようですね。そうね。そっちの子なんだか難しい顔をしてるさ。笑顔の方が可愛いよ。笑う角には福来たる。もしかしてお腹空いてるの？私もマコトの代わりにパトロールして町内をぐるっと一周してきたから、たっくさん走ったせいですごく腹ペコさ。あ、ギルドハウスの厨房を借りてお菓子でも作る？おいしいサーターアンダギーとか。そっと、何でございましょう。私は小食な方なので大丈夫でございますけど、考えてみればお昼から何も食べておりませんね。食事を振る舞っていただけるのでしたら大変助かります。あ、私よかったらお料理を手伝いますよ。ふう、お客さんは休んでてほしいさ。待っててね、たらふくごちそうするさ。材料があればもっとちゃんとした料理も作れるけど。ああ、せやったら帰りがけに買うてきてくれるようにマコトハンに頼んでみようか。マコトハンなら慣れた相手やさかい通信魔法もすぐつながるんや。多分近い距離にいてるはずやしな。オクトハンとカンカンガクガクやりようとる最中やろし、時間があるときにメッセージを開封してもらうだけの簡易の通信魔法にしようか。ミラクルマホリン、クロリンパー。大変だな、キャラ声優さんも。動くんだ。どうも通信が妨害された感じやわ。インターネット接続なし。魔法が魔法をしくじるのは珍しいさ。どうかしたんですか？いや、うちの気のせいやったらええんやけど。香里はん、帰ってくる途中になんや不審な点とかあらへんかった？不審な点？そういえばギルドハウスの周りがいつもより静かだったさ。ちょっと空気が重かったっていうか、カンは動物に好かれてるから
いつもなら鳩とか猫とかの鳴き声でうるさいぐらいなんだけど、今日はみんな息を殺してるみたいだったさ。それがどうかしたの？あれなら私もっぺん外をちゃんと見回ってくる。なんだこれ、うん、その必要はあらへん。なんで早う気ぃつかんかったんやろ。あかんな、うちって抜けとるんやろうか。おぞましい気配が近づいてきとるわ。かおりはん、臨戦態勢になっといておくれやす。こみんなはうちらの後ろに下がっててや。どうも招かれざる客がお越しのようやわ。ここまでですね。この状態2の4面を行きます。ついてきてね。出発なの。ちょっと一番右のキャラのタンク役のスタミナがちょっと心配だ。タンク役ってのもあるけどな。回復役っていないの？え、嘘、死んだ。集団攻撃だ。だが、これダメだ。あの、私めちゃくちゃ頑張ったよね。ちょっとこれ強化しないとやばい。ダメだ。タンク役を強化しないと非常に。このぐらいまでは強化しときたい。プリンも2に。あ、装備とかがダメなんだか。いや、もう持ってるから、ないな、違うな。メモリーピース不足。じゃあ、ここまでやってみよう。もう一回。2の4をやり直し。今度は死なずに済んだ。よく頑張ったわね。いい子いい子。さあ山へ来たぞ。ちょっとあのマリネーがレベルがやばいそう。
どうやってレベル上げ度が決まるんだろう。なるべく公平に上げとく必要あるかもね。感覚役はやっぱり感覚してあげないとね。いいのかそこで貯めとかないと。あーでもやばい、感覚がやえる。がな足りないから。あ死んだ。これヒールなんか糖分補給のやつが勝ちましたが、ちょっと不安だな。パーティーはこれからだよ。探索が解放されたみたいですね。見に行ってみましょう。お、なんだこれ、探索って。クエストを攻略するとアイテムが手に入るんだって。もらえるものはもらっておきましょう。ありがとう。もう岩山のやつすごい強そう。倒しました。プリンパーティーでお祝いなの。育成に必要なアイテムが獲得できるクエストです。探索もうマナー行きましょう。アイテムがもらえますよ。マナー大事かな。
2回ずつまでだったよな、これは。これだけやっとこう。回復量がまだ少ないよな。追いついてない。勝ちました。マナーいくら獲得してもいいですからね。この状態でメインクエストへ行ってみるってこと？適当に頑張るの。これどうでしょう？いざ出陣です。あー疲れる、うんね、邪魔邪魔、攻撃するな。そう、油断してはいけない。特にこの人、あんまり回復しないからな、このプリン。まあ回復はしたけど、どうかな、追いつくのか。普通の攻撃でもまあ対応するからな。おお、やった。もうちょっとだ。オッケー、倒した。今度は死ななかった。タンク役が結構やばいな。クリスマスクーチは一味違うよ。でもプレイヤーレベル以上稼げてないからな。特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。頑張りましょう。あ、レベルが上がった。そういうことか。ただで手に入るのは嬉しいな。特定の条件を。この辺はストーリーだからな。もう多分行けるとこまで行っちゃってる感じだからな。マリネ回復させないとダメかな。回復量が低いから、あのレベルが低いと回復量が低いのかもしれない。とにかく今使って、もう危険を制する。こ
こいつ一番攻撃力強いから死んじゃうからな。集団攻撃こっちの方が良かったかもな。 OK 突破。これなんだろう。避難してもろた方がええかも。そうやな。あかん。索敵魔法をしてみたんやけど、どうもギルドハウス取り囲まれてるみたいどっせ。うかつに動くと多分狙い撃ちやわ。怖いな。10まで説明してる余裕はなさそうだけど、うん、そうだな。とにかく今回の一件は全面的に私のせいだ。ごめんな。私が軽率に動いたせいだよ。申し開きをする余地もね。よう分からんけど謝らんといて、誠はん、本当だ。うちらカオンは一蓮托生、一人だけに責任をなすりつけたりせえへんよ。誠藩の責任ならみんなの責任だす。まあ本当はあの主人公責任だろうけどな。似合い手の主人公だと思うけどな。事情を教えておくれやす。ああ、どうも奥藤先輩の様子がおかしいからよ。ぎったんぎったんにして問い詰めたんだよ。そう、奥藤と組んでたんだよな。今回の一連の騒ぎの裏が見えてきた。どうも奥藤先輩はもちろんあの無意味だかノエムだかっていう女の子の捕獲が目的だったんだけど、他にものっぴきならない事情を抱えてたみたいだな。借金、女の子一人捕獲するにしちゃ大掛かりだと思ったんだよ。地雷の魔法陣とか仕掛けてさ、大人数で襲撃してさ、その時点で変だなって気づくべきだったんだけど、私みたいなこれまでほとんどつながりのなかった後輩に頼ってまで戦力を招集したのも全部誰かが裏から糸を引いてたせいみたいだ。うん、奥藤先輩も手よく利用されたってことだな。どうもあのアホンダラ、ホンダラ、その黒幕には頭が上がらねえみたいだ。何か弱みでも握られてんじゃねえのかな。あの馬車の襲撃はありえないぐらい軽率で無茶だったもんな。うん、ともかくものすごくやばい状況だ。私らはめられたんだよ。
はめられたって誰にやの？その黒幕ユンは一体。おっと。呼ばれて飛び出てグッドナイト。誰だ？夜分遅くに失礼する。歓迎してくれ。お客様だよ。お姉さん。伊藤静香がやった。やってそう。無駄に派手だな。こいつは確かナイトメアの。ああ、礼儀として名乗っておこうか。騎士なんてのは肩書きだけで、別にお上品な作法なんか学んじゃいないんだけど。何だろうこれ。メイドの土産だ。私の名前を脳みそに刻んでおけ。我が名はクリスティーナ・モーガン。クリスティーナ・モーガン。ナイトメアの強く美しい副団長様だよ。今宵は町をうろつく目障りな獣どもを駆逐するために参上してやったよ。さあ誰からほふってほしい？死に方と死ぬ順番ぐらいは選ばせてやるよ。てめえ何なんだヤブカラ棒に。私らのギルドハウスを襲撃するとはいい度胸じゃねえか。戦争するつもりか。戦争だよもうこれ。勝ってやんよ。かかってこいや。辛抱しておくれよスーマコトハン。戦ったらあかんえ。相手はノームをつぼどす、うん、ほんまに戦争になってまうよ。止めんな姫さん。話し合いの余地なんかねえよ。あいつら揃いも揃って中武装じゃねえか。やる気満々ってことだ。やらなきゃやられんぞ。元気がいいな犬っ頃。お前から死にたいのか。ああ調子こいてんじゃねえぞこら。私を殺せるもんなら殺してみろよ。ちょ挑発に乗らんといておくれやす。やばいな。ギルドマスターとしてご用件をお伺いします。一体どういう了見どす。土足でよその家に上がり込んでちょっと礼儀知らずとちゃいますか。いくらナイトメアが王家直属のギルドやからって何でもかんでも許されると思ったら飽きまへんえ。ああ許可でも得てんのかな。いいの私に怯えず規制を吐いたことは賞賛に値するが口の聞き方がなってないな。天に向かって唾を吐く両替者が。貴様も言った通り我らには国王陛下の後ろだて。なるほど。本当かな。錦の御旗がある。正義は我らナイトメアにあるわけだ。無駄だ姫さん。もう交渉ができる段階じゃねえ。はめられたっつったろ。そこのメイドさん、そいつが私らの襲撃した馬車にいたのが問題だったんだ。え、なんでそうなってるんだ。ごめんなさい、私のせいなんですか。やばいわこれ。いや、あんたのせいじゃねえよ。だがあんたの所属してるギルドがまずい。あんたはプリンセスナイトの参加ギルドに所属してるんだろう。そうだな。はい、私の所属するサレンディア救護員はプリンセスナイトの参加ギルドです。あくまで書類上で実質的なつながりはほとんどないんですけど。実際のつながりがあるかどうかはさほど問題じゃねえんだよ。まずいのはあの馬車の襲撃が主に私らカオンの手で行われたってことだ。何度も小競り合いがあったしな。ぶっちゃけ一触即発だった。今回の一件はそこにくすぶってた種火を爆発させる結果になっちまったんだよ。あの馬車の襲撃は客観的には動物園がプリンセスナイトの構成員を襲撃して殺そうとしたってことになる。要するにだ、先に戦争を吹っかけたのは私らの方ってことになっちまうんだよ。先制攻撃。でも私が馬車に乗っていたのはたまたまで、皆
皆さんも別に私を狙ったわけじゃないですよね。そうだけど、そういう図式を作られてるってことだよ。連中、戦争のきっかけをでっち上げたんだ。あの馬車の襲撃はそういう陰謀の一環だったんだよ。ナイトメアは身内が襲撃された報復っていう名目で私らのギルドハウスに攻めてきてるわけだ。なんと、実際世間的には正義はあっちにある。その通り、お利口さんだな。抱きしめていい子いい子してあげたいよ。まあ実際きっかけは何でもよかったんだがな、たまたま奥島の坊やがいい立ち位置にいたので便利に利用させてもらった。私は単純に生ぬるい平和には飽き飽きしているんだ。戦争を追っ始めたかったから軽く仕組ませてもらったよ。こんなに簡単に思い通りになるなんて、いささか拍子抜けといったところだがな。きっとこの世界を管理する神様も退屈な日常なんかよりも血と臓物が見たいのさ。これはもう運命ってやつだ。諦めて状況を受け入れろ。共に楽しく死闘を繰り広げようじゃないか。別に嫌なら構わんぞ。一方的に虐殺するだけだ。相手が乗り気じゃなくてもダンスは踊れるからな。さあナイトメアの同胞たちよ、長き太平で海疲れた鬱憤を晴らそう。ビーストどもの血で並々と祝杯を満たそう。楽しい楽しい宴席の始まりだ。終わり？終わりか。特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。頑張りましょう。マナーをもらえるんだ。キャラのマリネ強化、マリネ装備しないといけないのか。どんどん装備、ダブルツインなんのこれ。あとちょっとタンク役を結構重視して強化しないとな。これ強化できないんで、装備できるサロペット。スフィアって何？ああ。10回引けますね、ガチャが。素敵な仲間が増えますよ。金が2つ、金は星におはず。うん、多い。急ぎ、お、うん、さあ、そして平和を守れるならあなたと一緒に戦います。これはもう持ってるよね。
条件を達成すると報酬がもらえますよ。頑張りましょう。諸君、ご飯にするです、お風呂にするです、それかも。なんで受け取れないんだ。あ、スタミナがオーバーしちゃうから、オーバーしちゃうからか。はい、ということでいろいろあるんですが、今回はここまでとなります。メインストーリー的にはこのレシーナ月収、制約女君レシーナ月収の話が始まったとこですね。第2章リクエストもメインクエストの第2章での途中で探索を解放したところとなります。はい、今回はここまでとなります。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。概要欄、プレイリスト、ブログ、ツイッター、ツイッチのアカウントフォローし、リンクございます。ぜひアクセスしてみてください。ツイッターのフォローもぜひお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。